こんにちは、平です。こんにちは、松林です。今回はですね、テレワークについて話していければと思います。そして今回の動画はいつもは直接会って話してるんですけど、このご時世なのでこのテレビ通話の形で話していければと思います。そうだね。はい。で、今回はですね、いつもエンタークラフトのこのチームとして編集を担当してるもう一人に参加してもらってます。こんにちは、柴田です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。しばっちは普段何やってんの？普段はキャラモデラーをやってます。ああ、俺ただ、と一緒でね。はい。は今い。日はじゃあテレワークについて話していくの？そうですね。実際今始まってみて、どんな感じで進めてるのかとか、知りたい人とかもいるのかなと思いつつ。そうだよね。はい。俺らは全員もうしばらくテレワークでやってるもんね。そうですね。で、実際やってみて、その作業効率とかどうなったかっていうところからですね、話していければと思います。そうだね。まずはテレワークで仕事できることがありがたいよねって話。完全に止まらないですからね、そこはありがたいですよね。仕事休まなきゃいけない人も出てるわけじゃない？他の業種の人だと。そうですね。そんな中で普通に仕事できてるっていうのはありがたいなとは思うけどね。特にそういう環境を作ってくれたシステムの人だったりとか、やっぱりそういうところは強みですね、こういう会社の。そうだと思うね。実際どう？しばっち作業効率とかは。作業効率はやっぱどうしても落ちちゃいますね。どれくらいになる？体感。で、感覚ですけど、30%くらい落ちてるかなっていうイメージですね。普段より？まあそうなるよね。まっちゃんもそんな感じ？そうですね、100%ではないですけど、思ったよりはできてるかなっていう。ただリアルタイムでの更新とかがやっぱりなかなかできないので、細かい作業っていうところは難しいですね。そうだよね。やっぱちょっとは効率っていうか、やりづらい部分が出てくるよね。普段通りできるところと。あとは打ち合わせとかはどうしてますか？打ち合わせはテレビ会議。今と同じような感じですね。この今撮影してるのと同じような感じで、グループ通話みたいな感じ。それはもう時間を決めてやってるって感じですか？時間決めたり、突発的に、なんかチャットの方に、こう、今話せませんかみたいな感じで書き込んで、空いてたら話すって感じ。なるほど。ただ、普段実際に会わなくなった分、打ち合わせの回数とかも割と定期的にやるようにはなりました。そうだね。なんか、増えたかもしれないね。もしかしたら。むしろ。打ち合わせというか、普段は同じフロアにいて、直接席で喋ってたことが全部打ち合わせになってるもんね、今はね。だから増えた感じはするかもね。なるほど。一応そういう密に連絡は取れてる状況っていうのはまだいい方なのかなと思いますね。連絡は全然できてるんじゃないかな。まっちゃんとかさ、どういう手法でテレワークやってんの？基本は他の会社と一緒ですね。リモートワーク、会社のパソリコンモ、につないでですね。自宅のパソコンにつないで。そうですね。で、パソコンない人っていうのもいるので、そういう人たちには会社のパソコンを配送して家で作業してもらってますね。うちもです。リモートワークでやってるね。会社のパソコンを、家のモニターで見てるって感じだよね。だからマシンのスペックとかが会社依存なのは助かるよね。そうですね。ソフトとか。改めて買う必要はないからね。その辺は意外とストレスなく作業はできてる感じはします。そうだね。設備は普段通りって感じだもんね。ただやっぱインターネットのさ、回線に依存してるから、画面が乱れたりとかは結構あるけどね。あとはこの4月のタイミングで新人が入ってきたと思うんですけど、その新人の指導っていうのはどういうふうにされてるんでしょうか？まずね、会ってないですね、新人に。最初は研修期間っていうのがあるから、実際仕事してるわけじゃないんだけど、課題を用意して、それをメンターっていうか、面倒見てくれる人と一緒に進めてるって感じ。それもチャットでやり取りしながらって感じですかね。チャットツールとか、あとはテレビ会議みたいな感じでやってると思います。新人研修はマニュアルを用意してるから、それ見ながら課題進めてもらえれば基本的には問題ないはずなんだけどね。なるほど。
マニュアルあるってことなんですけど、例えばそのソフトのオペレーション部分で結構わからない部分っていうのは新人あると思うんですよ。結構細かくうちでも質問されたりするので、そういう部分っていうのも常にやり取りしながらやってるって感じですか？そうだね、操作とかでわかんないことがあればすぐ質問して大丈夫な状態。まあただどうだろうね、ちょっと実際新人の人に聞いてみないとわかんないかもね。すごいやりづらいかもしれない、もしかしたら。ちょうどタイミングの悪い時に入ってきちゃいましたね。今だと仕方ないけどね。まあテレワークもさ、いい部分もあって、これがうまくいけば、地方の人とかが実際会社に来なくても働けるようになる可能性があるよね。そうですね、今回ので結構それが家で割とできるっていうのが分かったので、そういう可能性も今後出てくるんじゃないかなっていう気はしますね。だからなんか雇用の幅とかは広がったんじゃないかなと思うね、今回ので。まあ信頼関係とかもあったりはするんでしょうけど、その管理面ですね、ちゃんと働いてるかどうかっていう部分ってどれぐらい管理ってされてるものなんですか、スタッフたちの？はい、ほぼ毎日進捗の確認をしてるから、作業してるかどうかはそれで分かるね。ああなるほど、日報を出してるって感じですか？いや、そこまでちゃんとしたことではないけど、今どんな感じみたいな。進捗物を提出するって言った感じ？そうそう、提出してくれる人もいるし、今この作業してるから明日チェック出しますとか。なるほど、うん、意外とそうですね。この形になってなんか進捗報告とかがより細かくなったのは逆にいい点なのかなと思いますね。離れてる分ちゃんとやり取りしなきゃいけないから、なんか普段よりみんな連絡が密になってる気がするね。報告とか普段の会社勤めに戻っても続くといいのかもしれないね。まあそういう意外と良くなった部分もあればデメリットの部分もあると思うんですけど。あ、デメリットね。はい、まずローテーブルで俺やってるのね、作業を。ああ、会社だとさ、デスクとちゃんとした椅子があるじゃない。そうか、はいはい。普通に飯食うローテーブルでやってるからもう腰がやばいっす。ローテーブルは辛いですね。あ、かなり辛い。しばっち何でやってんの？僕は普通にデスクで、まあ、椅子とかあって、あ、まあ、会社みたいにいい椅子とか机ではないですけど、はい、椅子と机で作業してます。あ、なるほど、うん、僕はたまたまそういう机も椅子もいいのがあったので、そんなに変わらないですけどね、会社と。あ、いいね。いや、ちょっと俺も買わないとね。確かに僕の会社にもそういう人がいますね。いや、結構多いと思うよ。机も椅子もないっていう人。そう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 。そうですね、パソコン配送する分には作業はできるんですけど、そういう環境ですよね、やっぱり。そう。そう。椅子は大事ですね。椅子は大事。なるほど。リモートワークで困ったこととかない？リモートワークで困ったこと、これみんなそうだと思うんですけど、アンダーバー打てなくないですか？アンダーバー？アンダーバーね、そうそうそう、あの、そう、リモートのツールの問題なんだよね。で、リモートツールの問題って後で知ったんですけど、キーボードが会社のものと違うんですよ、形が、メーカーが。で、それのせいだと思ったんですね。キーボードのせいだと思った。キーボードのせいだと配列も違うし、で、会社と同じやつを Amazon で注文したんですよ。ちょっと画像出しますけど。頼んじゃったの？画像がこちらですね、はい、で、会社で使ってるのと同じキーボードなんですけど、で、次の日に届いたものはこちらです。これこれなんかさ、これカバーじゃないですか。これまずなんかペラペラだなと思って届いた時になんか軽いし何も入ってない感じがしてペラペラだなって。これはひどくないですかね。これめっちゃカバーじゃないですか。そう、めっちゃカバーで、確かに Amazon のタイトルもカバーって書いてるんですよ。あ、書いてある。ただ画像これしかないんですよ、このキーボードの。これは間違うよね。いや、これはひどいですよ。これはひどいですね。しかもこれ買ったところでアンダーバーは解決しなかったですからね。カバーで解決できないだろ。このカバー今のキーボードにはまらないし。いや、これはちょっと被害だね。いや、これはひどいっすよ。このカバーだけで2000円ぐらいしますからね。ああ、結構しますね。あと、カバーしてる人見たことないですけど。そうだね、カバーは見たことないね。
アンダーバーなんだけど打てますよらしいですねそう、そうそうそう、あの英語配列にすれば打てるようになるんだよね。はいはい、そうそうそう、後でやり方を教えますよ。教えてくださいあと、もともと英語配列のキーボードとか買えば出るかもしれない、アンダーバー。なるほど。そうそうそう。あと、ペンタブレットが使えないっていう問題もあったな。ああ、ね。筆圧が感知しなかったりとかですね。筆圧は感知できなくて、うん。で、キャラモデラーとかだと、テクスチャを書く作業があるから、筆圧感知できないと、ほぼ作業できないんだよね。でシステムの人とかがすごいいろいろ頑張ってくれて今は解決して使えるようになってるんだけど。おお、素晴らしいですね、うん、ちょっとラグあるけどね。はい、今回は急遽テレワークに関しての話をしていったんですけれども、うん、今回のまとめとして、うん、明日からできること。明日からできること、はい、3密を避け、うがい手洗いをしっかりしよう。それしかないですね今は。そうです、今は本当に徹底しましょう。はい、我々のチャンネルではこれから CG デザイナーになりたいという方に向けて有益な情報を発信していきます。チャンネル登録、高評価お願いします。お願いします。